方面青市行きは4番乗り場から発車します。電車は8お戻りは到着電車を遅れております新幹線電車の番地へご行きいたします。印4番から11番で入れ替に並んでお待ちください。列車とホームの間が広く空いていること
大変お待たせいたしております。サンダーバード50号大阪行きです。高槻、新大阪、終点大阪の順に停まります。この電車、発車少々遅れる見込みです。また、高槻、新大阪、大阪に到着、さらなる増援が見込まれます。ご迷惑をおかけいたします。ただいま6番乗り場に停車いたしております回送電車、発車しました後、5番乗り場の新快速電車が発車します。その後、サンダーバード50号大阪行きが発車をいたします。6番乗り場、停車中の回送電車が出ました後、5番乗り場、停車中の新快速西明石行き、その後、サンダーバード50号大阪行きの発車となります。列車遅れますことをお詫び申し上げます。また、終点大阪までは速度を落として運転をいたします。さらなる遅れが見込まれます。ご迷惑をおかけいたします。ただいま京都駅を停車いたしましたが、車内床下点検をいたしました。多くの雪がついておりますため、これより先終点大阪までは速度を落として運転をいたします。車両床下には多くの雪がついております。大変危険ですので、終点大阪までは速度を落として運転をいたします。さらなる遅れが見込まれます。ご迷惑をおかけいたします。お詫び申し上げます。
て後から参ります快速電車を2本待ち合わせする予定となっております。茨城にはこの後に参ります快速電車が先に到着しておりください。関西空港和歌山方面と奈良方面は一番乗りがお待ちください。阪急線、阪神線、地下鉄線はおしまいです。Number 1 at the front and car number 9 at the rear. Car number 1 is the green car and cars number 5, 6 and 7 are non-reserved cars. Further information, such as route information, will be announced after leaving the next station, Shin Osaka. We will soon be making a brief stop at Shin Osaka. After leaving Shin Osaka, we will be stopping at様にご案内いたします。このサンダーバード19号の前に3本の列車が新大阪駅までに止まっています。このサンダーバード19号も信号待ちのため止まっています。
河内国部です。右側の扉が開きます。ご注意ください。電車到着遅れお客様にはご迷惑をおかけし申し訳ございません。ご移動です。右側の扉が開きます。ご注意ください。当駅14時24分の朝倉駅区間準急から運転を再開いたします。ご移動です。お忘れ物のないようご注意ください。内側までお下がりください。まもなく2番乗り場を電車が通過します。危険ですから黄色い線までお下がりください。
arriving at track 2. To board the Limited Express, a Limited Express ticket is needed in addition. 伊豆方面お越しのお客様にご案内いたします。この後に遅れております内山田駅の特急が到着します。その後に遅れております内山田駅の特急が到着します。お越しのお客様到着です。2番乗り場に宇治山田行き特急が参ります。危険ですから黄色い線までお下がりください。宇治山田駅の特急発車します。宇治山田駅特急扉が閉まります。ご注意ください。宇治山田駅特急の扉が閉まります。いすゞ川駅急行ご乗車のお客様、列車の到着まで2番乗り場であと約4分ほどお待ちください。いすゞ川急行、現在大和高田駅に到着いたしております。通白子、四日市、桑名、名古屋方面おいでのお客様は次2番乗り場に参りますいすゞ川急行ご利用の上、中川駅でお待ちください。